どうもこんにちは。今回はですね、ステンレスとチタンのシェラカップの違い、これを見ていってみようと思います。まずはこちらがステンレスのシェラカップ、こちらがチタンのシェラカップ。見た目は同じように見えるんですが、取っ手がねちょっと違います。チタンの方がグニッとこう曲がってる感じが強いです。重さが違うので音も違います。音だけで重さが違うのが分かりますよね。続いてはですね、沸騰するまでの時間を見てみようと思います。バーナーは違うんですけれども、両方同じようにCB 缶を使ってみようと思います。使うCB 缶はこちらのヒコちゃん、よく売ってるタイプです。両方に水を 100cc ほど入れてみます。同じぐらいの火力で実験して、どちらが先に沸騰するでしょうか。意外にもですね、底の方が泡立つのが早かったのはチタンの方でした。はい、結果としてはですね、ステンレスの方が沸くのは早かったです。続いてですね、どちらが早く持ち手の熱が冷めて持つことができるか、これを調べてみたいなと思います。ここからはですね、ノーカットでお送りしますと思ったんですけれども、このシェラカップの底にしか火が当たってなかったからなのか、両方ともですね、すぐ持つことができました。ただやっぱり危ないので、なるべく真似をしないようにしてください。続いてですね、持ち手ではなくて本体の方、こちらをどちらが早く触れるか、それを実験してみたいなと思います。これはですね、あくまで実験でやってるので、火傷の恐れがあります。なので真似をしないようにしてください。持ち手の方はですね、両方ともそんなに熱くはならなかったんですけれども、本体の方はやっぱり熱いです。恐る恐る触ってるんですけれども、チタンの方がね、明らかに温度が低いような気がします。ただ温度が低いと言ってもですね、まだ持てるような熱さではないので、またしばらく置いてみます。シェラカップを食器として使う方っていうのはかなり多いと思うんですけれども、シェラカップをですね、食器として使うんではなくて、飲み物を温める用途に使うと、こういった場合はですね、かなり熱くなるので十分注意してください。さあ、チタンを触ってみると、もう持てるようになってるんですが、ステンレスはですね、さすがにまだ熱いです。チタンの方はこんな感じで普通に持つことができるんですが、ステンレスはまだ熱いままです。
ようやく持てそうな気もするんですが、まだやっぱり暑いのでもうしばらく置いてみましょう。大体これぐらいでステンレスのシェラカップでも持つことができました。はい、ということでですね、まとめるとステンレスの方が沸くのは早かったです。そして持てるようになるまでにも時間がかかりました。手で持てるぐらいの厚さっていうのは唇をつけても大丈夫な厚さなのかなと思ったので、ちょっと実験してみたんですけれども、ステンレスだとだいたい5分ぐらい飲めるまでに時間がかかりそうです。まあ、これはですね、キャンプで使うのかそれとも登山で使うのかっていうことで、重さによってもですね用途が変わってくると思うので、ぜひですね自分に合ったシェラカップを選んでみてはどうでしょうか。それではまた次回。